今回ジャパンナウでの特集は、皆様ご存知役所広司さんです。その第1作目第1回目の上映が今日皆さんご覧いただきました「キツツキと雨」です。早速今日のゲストの方々をお迎えしたいと思います。まず、監督の修一さん沖田修一監督です。ごめんなさい、名字の方わかるね。それから役者の古舘さんです。ありがとうございます。今日本当にもう飛び入りで来ていただきました。ありがとうございます。それからもうお待ちかね特集の主人公役所広司さんです。どうぞ。それじゃあちょっと皆さん一言ずつちょっとご挨拶いただいてお座りいただきましょうか。じゃあはい、監督の沖田修一です。東京国際映画祭で初めて「キツツキと雨」を上映したのが、多分2012年2013年も数年前なんですね。それで、また久しぶりにこうして役所さんや古舘さんと一緒にこうやって挨拶できるのとても嬉しく思ってます。今日はありがとうございます。じゃあ古舘さんお願いします。はい、出ておりました古舘寛治です。役所さんの特集ということで、ちょっとどうしても行きたいっていう感じで言いました。それでこんな格好してるわけじゃないんですけどスピーチなんでトークなんでね、こういうちょっとカジュアルで来てみたらこんな感じで役所さんがいたんでちょっとやばいなという感じで恐縮してます。でも今日は楽しんでいってください。よろしくお願いします。そして役所広司さんです。お願いします。今日は見てくださるんですね。これからじゃあもう見てくださったんですね。ありがとうございました。もうこの映画は本当東日本大震災があってすぐがもうクランクインだったんですね。だからみんな僕たち監督を含め、この映画なんか撮ってていいんだろうかっていう話になりましたけども、監督がとにかくこの映画は笑顔は届けられるんじゃないかということで、みんなじゃあ頑張ってやろうということで始まりました。ありがとうございます。じゃあお座りください。ゆっくりお話を聞こうと思いますが、役所さんに今回の特集をしたのはですね、もちろん代表的な今日本の今ジャパンナウですから、日本の今というのを代表する役所さんつったら役所広司さんだろうっていうことはあるんですが、一方で、日本人ってどういうものかなって考えたら、アンビギュイティ、曖昧さと多様性というテーマを考えたんですが、そういう意味でも本当に多様な役者さんである、役所広司さん、役者さんと役所さんがどうもなんか混同しそうですけれども、本当にいろんな役をやられる。で、実はですね、この3年間でジャパンナウで数えましたらば役所さんの出てらっしゃる映画7本やってんですよ。普通だとそれに今度特集ってダフらないでやるとしたらば映画あるだろうかって考えたら、あるはあるわで、この5本選ぶのも大変苦労しました。どれにしようかこれにしようかって。でその中で選ばれた5本のうちのまず第1本目が「キツツキと雨」でございます。本当に役所さん木こりですよね。ね、なんか犯人になったり刑事になったり暴れたり静かだったり踊ったりっていう方が木こり、どういう発想から木こりを選ばれました？木こりをいやそうですね、林業の人どうだったかな。でもどこにでもいる映画とは全く無縁の人をその地元のとにかく山を仕事にしてる人を役所さんがやるっていうことのなんていうんですかね、もうそこで面白いというか、なんかもうそういうなんですかね、ギャップというか映画のことなんか全然知らないの役をね、もう役所さんがやるっていう面白さがもうすでにあったりもしてて、でもそうですね、なんか
なんかロケハンとか行くとやっぱ山とかいっぱいあったんで、なんか取材なんかいっぱいして、はい、林業実習も行きましたね。はい、あれでしょ、まあ小栗旬さんみたいな新人ドジな監督とは思わなかったでしょうけど、まだそんなにすごく名の知れた、まあね、素晴らしい映画たくさん撮ってらっしゃるけども、でも何本もではないし、役所さんこれ脚本を見て決められたんですか？そうです。監督とお会いして脚本読ませていただいて、で監督とお会いした時は本当に学生さんみたいな感じででしょ、そうですよ、学生あんまりちょっと顔も合わせないような感じでこう顔合わせをしましたけどもでもとにかく本が面白かったですからね。なるほど。でも南極料理人というも素晴らしい映画も撮ってらっしゃったし、まあ、そういう意味ではもうすごく信頼してました。そうですか。なんかね、森にいる場所、森のいる場所でも、キリンさんはこのキツツキと雨を見て、これだったら出ていいかなと思ったっておっしゃってましたけどね。そうですね、見ていただいて、はい、たくさんなんであなたの映画も知らなかったのかしらとかってすごい褒めてくださったんで、はい、嬉しかったですね。古舘さんはこれはもう普通にキャスティングされて、この人だったらああいうちょっとよくある助監督の感じだと思ったんですか？どうだったんですか。僕も本当ね、ここの作品までは沖田監督の作品全部出てたんですけど、全部つったってね、この作品をきっかけに呼ばれなくなったんでなんかこの作品で僕粗相したのかなっていう話が聞きたいです。そんなことはないですけど、最初は木が倒れて古舘君がこうちょっと逃げるところ、逃げますね。ちょっとあれは逃げすぎだったんですよね。そうですよね、あれ逃げすぎですよ。逃げすぎですか、あれで。危ない感じに監督が欲しかったんですけど、十分危なくないですか？いや結構距離あったんですよ。で1本倒れて、あれ1本切るのに50万とかなんかいくらか、20万ぐらいかかったんです。50万って言ったんですよ。かかるんで、そんなに何本も切れないんですけど、1本切って僕はあんまり遠いもんだからもう1回っつって言われて、もう1本切ったのにあまり近くに行けなかったっていう。そうですね。それで呼ばれなくなったんです。それで呼ばれなかった。そのせいですか、50万円。度胸のなさに命をかけなかったっていうところで。大体ね、始まり方がドーンと倒れてね、何が起こるんだろうこの映画と思っちゃう形から始まって、それでまあどうも映画を撮ってるらしいっていう感じの時に、ただ「はいはい」って言うだけでしょあれおかしかったですよね。ね、皆さんあれってもう脚本からそうなんですか？そうですね。ただもう監督がもう間をもっと長くもっと長くって言われたんですよ。はいと返事する前に。そんなに返事しない人っているんだろうかって思いましたけど、でもやっぱりあそこはもう本当お客様が本当に楽しんでくれてる、間がね、なんとも間の抜けたじゃないか抜けてなくて増えすぎてる間のおかしさね。しかも「はい」っていうのがなんかちょっとこうイントネーションが変わるんですよね。それでそこに必要に助監督はいや一生懸命説明 しようとするけどよく分かってないらしいみたいなね、おかしさというのから始まるのが本当にもうあそこで観客の気持ちを掴んでしまうようなね。でも本当にあそこ本当なんだろう、僕もあそこ楽しみに見たいみたいなとこあってね、あそこ見ちゃうと本当にもうそうですね。でも異文化交流の話ではあったんで、もうそれを象徴するオープニングのシーンとしてお互いのことがわからないっていうかなんかそういうシーンだなと思って、楽しかったですね。あれ古舘さん、あれ助監督ってあんなもんだってもうすっかり分かってたんですか？いやどうですかね。あんまりその助監督がどうということで僕はあんまり芝居多分やってないっていうか、もう書かれてるんで、もう監督が書いてるんで、書いてることをその人間をなんていうかちゃんとやるようにっていう
感じでやったんで、そうです助監督がこうだからみたいな感じでやった覚えはないんですそうですでもね、はい助監督って普通の助監督ではなくて、新人が入った時のあー老年助監督の感じは僕もつくづく経験した嫌なっていうとなんですけど、でも助監督の感じがだんだん素敵になってくるっていうのがこの映画のやっぱりもう一方のミソでもありますよね。そうですね、うん途中で逃げ出すシーンで、うんうん確か幸せなんだぞっていうセリフがあって、なんかそれ結構なんか自然に書いてたんだけど、いざやってみたらなんか意外とグッと迫る胸に迫るセリフだなと思って俺が言うんじゃないよと思うんですけど、でもなんかそんな感じでしたよね。いやなんかねこれって幸せをなんかみんなが見つけていく映画ですよね。幸せというか喜びというのかな、役所さんもそうだし、なんか映画って初めて関わったのにね、役所さんが映画に初めて関わるという映画も随分皮肉な映画ですけどだけど関わって脚本っていうのを見て感動したりしてね、自分が出演するっていう形でラッシュ見てまた喜んでね、思い出してきた。どんどんなんか喜びをこう享受していく。そのうちだんだん息子も同じ仕事してくれて同じような飯の食い方をするみたいな喜びにまで変わっていくでしょ。助監督は助監督で、もうこのクソ監督大丈夫かなと思ってんのが、役所さんみたいな人が徐々になんか村人を巻き込んでいく中でだんだんいけるかもしれないって思い始めるね。山崎さんは山崎さんでなんか尻が痛いのになんかすぐ取ってくんねえのかがだんだんちゃんと取ろうとしてることが分かってきて、こいつもう一回やろうって言ってで森のいる場所を取ったんでしょ。まあそれはそれはじゃないんですけど、それもある半分はそうなんですけど、あれ多分ほとんど沖田君ですもんね、あれね。確かにそうですね。そうでしたね。いやね、本当に素晴らしい映画だなって、しかも役所さん本当に変なつう褒め言葉としての変なねああいう人いるんですよ、撮影の現場にそうですかね地方ロケなんかすると協力してくださって、村の親戚一同呼んだりしてくださって、なんかねやる気満々の村の人っているんですね。こういう助監督もいますよ。こういう助監督いますよね。もう全然監督に成功してもらいたくないって思っていう感じのね。あくまで仕事でやってますっていうね。仕事でやってます。取って帰りたいみたいなね。そうでしたね。なんかこれがキスキと雨が東京国際映画祭に選ばれた時、なんか事件が起こったらしいですね。事件？それ僕からまあいいか。いやそうこういう場でその舞台挨拶用に買ったばかりのジャケットをなくしまして、慌てて六本木ヒルズの高いジャケットを買う羽目になりそれで舞台挨拶して帰ろうと思ったら自宅の森の駐輪場の自転車のカゴに置いてあったんですよジャケットが2着になっちゃった。その話なんかすごいしてたんですよね当時なんか撮影中にそういうドタバタはたくさんありました？撮影中というのはやっぱり東京国際映画祭でその審査員特別賞ですね、そうですよね、もらって、それでみんなで監督とスタッフとキャストでお祝いしたんですよ、パーティーっていうか、このそばでですか。それで守谷君という監督と一緒に脚本を書いたのがスピーチで沖田さんとその4畳半か3畳かの部屋で飲みながら本書いたことをこう熱弁したんですよ。だからもう監督も感極まってでナプキンをこう持ってたんですけど、そのナプキンがものすごいちっちゃくなるぐらいずっと泣いてそれって山崎さんの時に山崎さんに呼ばれて、お前もう一回やろうって握手された時小栗さんが泣いた芝居をそのままもう一回。いや芝居じゃないんですけど、いやよくそうでした。なんか森谷君ってずっと大学からずっとやってきた仲間と
なんか気がついたら役所広司さん出てる映画を撮って、しかもこんな賞までもらって、いつの間にこんなことになったんだろうって思ったら涙ブワーって出てきてなんかすごいそれを思い出しよく僕も忘れていたのに。そうですか。はいいや感動的でした。そうでしたね。けど、そんなことありまそれって芝居じゃないんですよね。芝居じゃないですね脚本通りっていう芝居だったらすごいですけどね。すごいですよ。あと木を切るシーンが結構あったんですけど、ありますでしょうね。木を切ってまあトップシーンじゃないところで木を切るところがあって、まあ僕切ったんですよ、はいチェーンソーではい。何十万もする木を。 50万円。で監督がどうもそれ気に入らなかったんですよね。あれとしてはい、そしてえもう一本切らなきゃいけないってことになってあそうですね。監督は地主さんのその山のその地主さんのと木ころに持ってるから。土下座しにもう一本切らせてくださいって言いに行ったんでありましたね。それで土下座まではしてない地んですけど。主さんは何つったんですか。いやなんか意外とひょうひょうとしてて、あいいよみたいな感じだったんですけど、でもそうですか一回謝りに行ってワンテイク20万、まあそっか50万って言ってましたっけとか言ってたんで、なんかそれミスったんですよね僕。あ、そうなんですか。そしたら意外とプレッシじゃあャーがかかって。結構古舘さんのチャラじゃないですかね。いやチャラというか余計切ってるなって感じですよねチャラというよりもね。あれだけどなんかこう逆側を切ってでこっちが切ってってなんか手慣れてやってらっしゃったけど練習されたんですか。僕ねチェーンソーは自分で持ってるんですよ。あそうそうそう薪作ったりなんかするのになんとかの金曜日なんか出たりされてんじゃないですよね。いやすごいうまかったんですよ。だからね、すごいなんか手慣れた感じでピーってでもそうユンボがすごく難しくて、難しかっでも役所さんずっと一人で練習されてて、林業の取材の人たちがあんなに短期間にユンボが使いこなせる人初めて見た。あた。全部面白いんですよ。あ、そうなんですか。なんかこうガンダムに乗ってるような感じがするぐらい。そうでしたね。ガンダムになってるよ。そうでした。イブさんなんかもう諦めちゃってなんかこの動作だけ教えてくれとかって言ってるんですけど、木をバーってこう。役所さんはもう本当動き方から全部やっててくれて、あ、そうですか。はい、いや面白かったでいやすね。はい、もうあと11分ってことはもうそろそろ客席の方にお聞きするあれですが、なんか足りないことあります？これだけは今もう今だから言っておく文句みたいなのありません？いやなんかすごい今思い出してるんですけどついていかないですね。なんか大丈夫です。はい、大丈夫ですか？じゃあ皆さんからちょっと質問を受けたいと思います。もうあそこで手が上がってらっしゃいますが。6年前とか前回も東京国際映画祭の時にこれを見まして、で公開してからも見てすごい大好きな映画で、ありがとうございます。はい、で小栗さんがやった監督の役が沖田監督を投影したって感じだっていうのを当時伺いまして、で今回改めて見て靴下黒はダメだとか甘いものを撮影終わるまで食べないとか台本をいちいちカバンにしまってもう一回出したりなんかするっていうのをあれは本当に沖田監督がそういうふうにやってらっしゃるんですか？経験があるでしょうか？ありがとうございます。そうですね、前の撮影の時になんかパンツ何入っていっていいか分かんなくなって撮影現場に行けなくなったことがあったんでそれが元になったんですけどまああとなんかそうですね、台本とか出してなんか大して読みはしないのに出す素振りみたいななんかそんなのもあったのかもしれないですね。俺ずっと監督を観察してましたね。詰め噛んだりとかいろんなものを観察していい手本があったからよかったと思いますよ。なんか小栗さんに僕は真似なくていいですって僕は小栗さんに言ったんですけど、真似るに決まってるじゃないですか、ね、こんなの真似れますよとかってなんかそんな感じだったと思いますね。あれ役所さんは甘いものは大丈夫なんですか？あれなんか最後蜜全部かけたのまた食べてらっしゃったからそうですね、僕もなんか糖尿かなんかでしたっけ？糖尿のなんか甘いもの血糖値が血糖値が上がるっていう役だったんで、準備みたいなもんですよね。はい、まあね、監督のためには命がけでそうですよね、身を削ってお二人ともありがとう。次の質問の方いらっしゃいますか？どうもありがとうございます。
ですね、撮影監督がシーンのところなんですけど、撮影監督がそれこそ助監督さんと同じように若い監督にしょうがなくっていう感じに見えてたのが、僕ちょっと涙が出たんですけど、レール敷いていいかって言ったシーンがあってですね、やっぱりレールを敷くしかないっていうのは、撮影監督が言い出すこともあるでしょうし、それこそ、企画の段階とかカット割りの時にやっぱり沖田さんはそういう本を書くにあたって撮影監督に対するリスペクトとかそういう対象の方がいらしたのか、すごくシーンが良かったなって思ってですね、時間がないと敷けないとかいうのもあると思うんですね。その辺をお聞きできればと思います。ありがとうございます。なんとなく思ってたのはやっぱり撮影監督だけじゃなくて映画に関わってる人間のやっぱり何か面白いものを作りたくてこの業界で仕事してるっていう感じがやっぱりどっかに感じるものがあって、だからなんかレール敷いていってやっぱその時に思いついたそっちの方が面白いっていうものに対しては多分なんかプロフェッショナルじゃないけどそういう風になるんじゃない、なんかそういう気持ちでみんななんかスタッフさんはいるよなって、最終的に根っこのところはそうだよなっていう風に思ってたんで、なんかレール敷いていいっていうのは、はい、僕も好きなセリフですけど、はい、そうだよなって僕も見ながら思いました。はい、そんな気持ちでした。いいシーンでしたよね。あれ結局竹やり隊3人しかいないっていうんで、はい、役所さんが呼ぶって言ったあそこから全部が始まるんですよね。そうでした、そうでした。はい。ね、助監督もすごく協力的な感じになるし、そうでしたね。それではい。隊長がいた方がいいんじゃないとかレール敷くとかってみんながその映画に対して喜びを感じてね、やる気が出てきて本当に素晴らしい映画だったと思います。じゃあ次の質問の方いらっしゃいますか。ありがとうございます。沖田監督の作品がすごく好きで、この季節来た雨もそうですし、横道世之助とか滝を見に行くとかもすごい好きなんですけど、なんか全部の作品を通してなんか演技を見ているっていうよりはなんかアドリブじゃないけどおしゃべりみたいな、なんかその情景を映画を見ているんじゃなくてその一つの情景をなんか覗かせてもらってるみたいな風にどの作品でも思うなって感じて、なんかそういった雰囲気作りとかその場を作るために何か心がけていることってありますか？ありがとうございます。どうなんですかね。なんか台本そんなに外れてなかったですよね。キツツキの時も。全然アドリブはやった覚えがないですけどね。そうですよね。キャラクターの設定が的確なんじゃないかなと僕思うんですけどね。キャラクター。でもね、覗き見してるっていうのは本当成功してることですよね。お客さんがこう覗いてる感じっていうのはこっちから見せてるんじゃなくて見られてるっていう感じっていうのがね見えるといいですよね。そうですね。それは監督がなんかこう作為的なカット割りをしないでほとんどあんまりね割らないでこう撮るスタイルですから、そういう意味ではこう監督の狙い通りこう言ってるんじゃないでしょうかね。はい、それはそうですね。監督的にはでもどういうところにその辺のこう気遣いというか何をやってそうなってる。いやあれわかんないですよね。でもなんか俳優さんたちがその台本にあるそのなんか面白さみたいなのを汲み取ってくれて、でそれでやったものがまあ面白いわけですよ。頭で喫茶店とかで考えてたことはそれこそ守谷君とかと狭い部屋で考えてたことが本当に人が動いた時の面白さがあって、だからもうそれをまんまとってっていうことでしかないんだと思うんですけど、でもそうですね、あんまりピリピリしないようにしようかなとは思ってますけど日常みたいな描き方がすごく丁寧ですよね。だからすごくそれぞれのキャラクターがこうしっくりとあんまり変なお芝居やってる感じじゃない
ですよね。結局やっぱり意外と最近は少ないんですけど、そのテストをやってで監督がじゃあカット割りをどういうふうな撮影の仕方するかっていうのをこう説明するんですよ。だからスタッフの監督の周りにずっと集まってきて、ここのカットを割っていくんですけど、それが監督がちゃんとその俳優さんたちの芝居を見てどういうふうに撮るかっていうのをその場で考えてくれるんですよね。逆に切り取るんですね。だからそれが最初のお客さんがやっぱり監督だったみたいな感じになるんじゃないでしょうかね。ああ、そう、ああ、そう。覗き見を監督がまず覗き見をするわけですね。よろしいですか。じゃあすいません、ちょっと時間がないですが最後の彼。劇中でもそうだったんですけれども、若い方と役所さんは今年で40周年という役者生活があって、もうこれから本当に自分よりもお芝居に関する仕事歴が短い方とお仕事をするような機会が増えてくると思うんですけれども、その中で若い方、今学生であったりとかそういう映画業界を目指している方たちになんかこれだけは持っててほしいとか、そういう気持ちっていうのは何かありますか？そうですね俳優はね、男優にしろ女優さんにしろ僕もそうだったんですけど、なんかそんなにその演じることにエネルギーを注ぐことが大切だったとは思わなかったんですよね。でもやっぱりそのワンカットにはやっぱ俳優もやっぱりすごい準備とエネルギーを注がなければやっぱり進歩はないんだろうなと思いますね。でスタッフに関しても監督とかなんかにしてはでももうどんどん日本映画でも面白い監督出てきてると思うし、なんでしょうね、カメラを止めろじゃないですけど、なんか夢がありますよね。だからそういうふうなことを本当に映画会社の人たちがうまくそういう新しい才能を育ててくれると日本映画もどんどん良くなるんじゃないかって気がしますね。いや、ありがとうございました。いいお話聞きましたところでもう時間がありませんっていうサインが来ましたので、これでトークは終了して写真撮影に移りたいと思います。皆様、沖田監督、それから古舘さん、役所広司さん、本当にありがとうございました。そして皆様ありがとうございました。まだまだ役所広司特集、続きますから皆さんどうぞいらっしゃってください。本当にいろんな映画面白いですから。はい、どうもありがとうございました。沖田監督、古舘さん、そして役所広司さんでした。ありがとうございました。